大した決意だトランクス黙れ貴様が悟空さんの体を使ってやっていることはただの人殺しだ<笑>そうかな俺よりもお前の方がはるかに大きな罪を犯しているのだ罪トランクスを俺が人間を抹殺すべきだと断じた理由の一つがお前なのだお前は過去を変えたことで新たな時の指輪を生んだこれこそお前の罪の証過去と未来を行き来するのはもう何度目だ我々は知っているお前は神々のタブーを人間の身で歩みながら犯し続けたトランクス お前は心臓の病で死ぬはずだった孫悟空を救ったな奴が歴史通り死んでいれば俺はこの肉体を求めることもなかっただがお前のために歴史は狂い歪んでしまったこの世界を作ったお前にこの事態は全てトランクスお前がさらに加えてお前たち人間のタイムマシンなどという誇りが招いたものに他ならない聞くなトランクス故に我らこの世界を人間の罪から救っているのだトランクスお前は罪人だお前の愚かな選択が私の正義に火をつけ人間ゼロ計画へと走らせた地球人お前が殺したも同然俺はみんなを助けたかっただけだ時間に触れることは神の特権それを乱す輩は粛清神を殺し人間を殺し貴様が言う理想の世界とは何だ人間には理解できぬ気高く美しい世界だ